皆さんこんにちは、ハピバニチャンネルです。今日は手作りスクイーズで使うこちらの上に、パラパラつけたりするチョコチップとか丸いビーズみたいなものを作っていこうと思います。そして今回使うのはこちら、ふわふわ軽い紙粘土とこちらの水彩絵の具で色をつけていきたいと思います。このふわふわ軽い紙粘土はキャンドゥで購入しているものです。前はエンジェルクレイで作っていたんですが、今回はこのふわふわ軽い紙粘土で作ってみたいと思います。作り方はとても簡単なんですけど、こちらの紙粘土を少しだけちぎって水彩絵の具で色をつけて丸くしたり、チョコスプレーのように細長くして乾燥したらハサミで切ったりしていくようにしています。こちらはリクエストをいただいたので一応動画で作ってみたいと思います。このふわふわ軽い紙粘土は初めて使うんですが、乾くとスポンジのような仕上がりと書いてあるので使ってみたいと思います。伸びたりはしないんですけど、とても軽い感じの粘土になっています。では最初にチョコスプレーの方から作っていきたいと思います。この紙粘土に赤い絵の具を少しだけ入れて混ぜていきます。はい、こんな感じで赤っていうよりちょっとピンクな感じの色にしてみました。赤を作るときはもうちょっと水彩絵の具を多めに入れて作っていきたいと思います。まずはピンクです。これを少しだけちぎってこんな感じで細長くしていきます。なのでこの量なので相当いっぱい作れてしまうので、粘土の量を調整して作ってみてください。まあ、ずっとこうさすっていくだけでいいんですけど、一応コツとしては2つの指でこすりながら指を開いていくと結構広がっていきます。こんな感じでいっぱい作っていきます。はい、こんな感じで作っていけたので、残りのこちらは丸いボールみたいな形にしていきたいと思います。これも少しだけ取ったら手のひらでくるくる丸めて、これだけで完成です。これを手作りスクイーズの飾りとしてつけていったりもします。はい、こんな感じでねちねち作ってみました。これがピンクです。どんどん次の色を作っていきたいと思います。次はチョコレートチップを作っていきます。こちらのふわふわ軽い紙粘土と茶色の水彩絵の具を使って作ります。作りたい量の紙粘土をまず準備して、ここに茶色の絵の具を混ぜていきます。ちょっとだけ黒も足していきたいと思います。はい、こんな感じの茶色になったら少しだけ取って、チョコスプレーほどではないんですけど細長くしていきます。チョコチップなので結構いろんないびつな感じがあっていいと思うので、こんな感じでチョコレートチップの大きさ、自分の好きな大きさになるまで伸ばしてみてください。そしたらちょっとだけ潰します。上からちょっとギュギュッと潰して、これを乾燥させていきます。作るときはこうやって下に画用紙かなんか置いておくと下が汚れなくて済みます。これは白い画用紙を置いて上で作業してます。こんな感じで作っていったので、こちらを乾燥させてからハサミでちょっとずつ間隔を空けて切っていきます。そうしたので切っていきます。こんな感じでチョコチップの出来上がりです。次
次はナッツを作っていきたいと思います。こちらのふわふわ軽い紙粘土をちょっと取って、あと水彩絵の具の黄土色を混ぜていきたいと思います。はい、こんな感じの色になったのでこれを潰していきます。チョコチップもこんな感じで平らにしてからハサミで切っていってもいいと思います。はい、こんな感じで平べったくしたのでこれを乾燥させていきます。では乾燥したのでナッツを切っていきます。まずこれをこんな感じに細長く切ります。ナッツの大きさは好きな大きさにしてください。大きめがいい方はちょっと太めに切ってみるといいと思います。そしてこれをパチパチ切っていきます。こんな感じでジグザグに切っていくといろんな形ができていくので面白いです。こんな感じで四角すぎるのはちょっとハサミを斜めに入れると形ができます。はい、こんな感じで細かくナッツを作ってみました。これで完成です。出来上がったのがこちらになります。まずこちらのケースに入っているのが丸めたものと、この2種類はしのちゃんが横で作ってくれました。すごい小さいのにちゃんとまとめてくれたのでこれも使っていこうと思います。そしてここがチョコチップになっていて、ここはナッツになっています。ナッツはいろんな大きさがあるので、もし大きかったらそのスクイーズに合わせて小さめに切ったりして使っていきたいと思います。そしてこちらのケースはチョコスプレーがいろんな色が入ってます。あと丸い形にしたり、ちょっと余ったやつは形を作ってみました。ダイヤとかハートと水色のチョコスプレー、ちょっと今白がないので後で白を作ってみようかと思っています。はい、こんな感じで今回は手作りスクイーズの上に乗せるトッピングを作ってみました。とても簡単なので皆さんもよかったら作ってみてください。まだまだいろんなものを作ろうと思っていますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。